今回はこちら薄毛改善について紹介していきたいと思います。こちらほとんどの方が通る道ですので、ぜひ一度見て覚えておいてください。今回はシリーズの第1回目、シャンプーの選び方について説明します。まずシャンプーを選ぶ前に肌質の見極め方ですね。まず肌質、脂性肌、油っぽい肌ですね。で、次にもう一つ、乾燥肌、敏感肌、まあ、大きく2つ種類があるんですけど、そちらの自分がどちらの肌質なのかの見極め方、まずお風呂に入った後に指でだいたい1時間ぐらい経った後ですね、指でこうやって頭皮を触ってみてください。で、触って指を見た時に油分が残ってるようだと脂性肌、油っぽい、どちらかというと油っぽい方ですね。で、次にこう触った時に何もないようだと敏感肌、まあ、乾燥肌ということになります。で、そちらの2つの種類の肌質で、シャンプーでも大きく分けて高級アルコール系シャンプーとアミノ酸系シャンプーというのがあります。で、一般的に油っぽい肌の人はこちら高級アルコール系のシャンプーが合います。で、敏感肌の方はこちらアミノ酸系のシャンプーを使います。こちら正しいシャンプーを使わないと薄毛の原因にもなりますので、まずはこのシャンプーの見極め方を紹介していきます。で、シャンプーの見極め方なんですけど、シャンプーの成分表示のところですね、はい、こちら高級アルコール系のシャンプーにはこうラウレスとかラウリル硫酸、こういう成分が表示されています。で、次にアミノ酸系のシャンプーにはココイルやコカミドという成分が表示されています。はい、今回伝えることは自分の肌の質を理解した上で、まずはシャンプーを自分の肌質に合ったシャンプーを選びましょう。で、次回ほとんどのもう9割ぐらいの方が知らない正しいシャンプーの仕方を次回は解説していきます。それではまた。